はい、皆さん、こんにちは。車の大辞典、カカカシヌッピーです。今回はこちら、車の大辞典カカカオリジナル商品、グリタマが完成したので、実際に使ってみて、どんな感じなのかっていうのは僕分かっているので、どういう特徴があるのかっていうのをご紹介していきたいなと思います。大変長らくお待たせいたしました。ほんとね、1年以上かかっております。で、いろいろ、苦労もありましたよ。これが最終的に完成品なんですが、その前のね、試作品とかもいろいろあるので、どう変わってったのかとか、まずはね、この商品の特徴とか、どういう風に使うのかっていうのをご紹介していきたいなと思います。そしたら早速、外へ、レッツゴー！はい、そしたらこちらがグリタマです。ここにね、カタカのロゴを入れました。で、何かというと、グリッドガードにこの玉がついてるからグリタマという名前になっております。で、特徴としては、どっからいこうかね。いろいろあるんですが、裏側を見るとこの穴の大きさっていうのが上と下で異なります。下側は逆流防止のためにかなり狭めてありますけど、表側を見ると同じサイズ。ここから砂とか汚れが入っていって、で逆流しないように小さくなっております。で、上側は逆にスポンジとかを洗えるように穴を大きくしてあるといった感じですね。なんのこっちゃって感じですね。使い方をちょっと説明すると、このような形でよくあるグリッドガードですねを沈めて、その上にこのグリタマを装着すると。で、これ斜めになっているので、ここでスポンジを洗っていくと。しっかり洗いたい場合はこの玉の部分でグリグリ洗っていく。でもスポンジとかをしっかり洗えるような、洗濯板っていうとちょっと響きダサいんですが、そんなような感じですね。車を洗うとどうしても注意をしてても、スポンジっていうのは汚れてきたりします。小さいねバケツとか使ってる方、そこにすごい黒い汚れが溜まってたりするの分かりますかね。洗車し終わった後とかに水捨てた時、バケツの底が真っ黒になってたりで、その汚れがこう舞い上がってこないようにだったり、その汚れっていうのはスポンジについているので、それをしっかり洗っていくためにこのグリタマがあります。で、これはね、一応完成品になっています。重さとかね、いろいろやりました。色も含めて改良に改良を重ねて出来上がった商品といった感じですね。だから本当に車を洗う時、スポンジに結構気を使ってる方とか、あとはディテーリングサービスをやっている方とかにはかなりおすすめできる商品だと思います。で、ちなみに先ほどのこれですね、これが完成品なんですが、出来上がるまでにいろいろやってきましたよ。大変でした。結構色も含め、これが一番最初の試作品なんですが、今と比べるとだいぶ違いますね。例えばこの穴の大きさね、これがちょっと違うんですよ。一番最初の段階では1.5 倍ぐらい大きかったのを、さらに小さくしたり、あと足が追加されたりとかね。ちょっと分かりづらいか。ここに4つ足があるんですが、こっちは2個しかないです。これね、一番最初の 3D プリンターで作ったやつ。透明とかもね、考えてみたり、黄ばむんですよね。黄ばまないように作ったりとかね。これね、あんまね見せたくなかったんだよね。これかっこいいじゃん。だからね、これ欲しいっていう人の方が多いような気がして、あんま見せたくなかったんですが、この透明っていうのは今のところ販売予定まだないです。で、こっち側3つね、色が違うんですが、色もいろいろ試したし、これで言うと重さが全部違います。重さも浮き上がってこないようにいろいろ試行錯誤して今のやつに落ち着いたんですが、これが一番重いのかな。で、横のソリッドとかも、1本なのか2本なのかとかいろいろ考えたりね。これは結構軽め、素材も違います。ほら、こういう音。こっちの方がちょっと重みある。透明の方がさらに重みあるのかな。素材違うんですよ。で、色もどれにしようかみたいな感じで、最終的には、この色で落ち着きました。で、色もね、いろいろ大変で、このグリポ系ですね、こっちと合わせるのがすごい大変。素材によってもね、全然色が違かったりするので、いろいろ試行錯誤しました。こっちで言うとね、この側面ツヤありっていうか脂肪がないんですが、最終的に脂肪ありになってます。で、足4つつけたことによって下に置いてもね、こう安定するんですよ。
で足がないとこういう風に不安定なので、足をつけて安定させることによって、ここに例えば使い終わった後のミットとかを置いておける。でここでジャーッとミットを洗ったりとかね、結構片付ける時にスポンジとかの置き場に困ったりとかするんですよ。やっぱ地べたには置きたくないし、だったら、こういうお皿みたいな受け皿みたいな感じにして、ここでこう洗ったりとかもできるようにしたいなという形で足を追加しました。だからバケツの中でも活躍するし、外でも活躍するっていうのがこのグリタマちゃんですね。ちなみにこのグリタマなんですが、丸の部分ですね、これなんか触りやすい大きさにしたいなっていろいろ考えた結果、僕のこの膝ですね、ほんと膝と同じサイズ感にしました。自分のね膝をサイズ測って、それと同じような膝、こう触りやすいなっていうので、本当にこれ言うとねちょっと気持ち悪いと思って買う人減っちゃいそうな気もするんだけど、洗いやすいようにね、こういう玉をつけてあります。そしたら実際にちょっと効果的なところを見ていきますか。で分かりやすくちょっとカーシャンプーを入れて泡立ててみます。もうちょっと適当に入れますね。でジェットで例えば泡立てます。分かります？上の層と下の層に分かれてると思います。この下の層に舞い上がってこないように極力なっているので、ちょっと見えなくなっちゃった。スポンジとかを、例えば何でもいいんだけど洗車して、ここで汚れを落とす。そうすると砂とか重みがあるので下にどんどん落ちてきます。けどこの一番下の層っていうのは水がほとんど動いてないと思います。わかります？下に溜まってったその汚れとかが舞い上がってこないようになっております。こうジェットでやっても下の層にはほぼ影響ない感じですね。けどこの辺はかなり泡立ってると思います。こう下行った時にこうバーってやった時に無理くりねこうやれば下の方まで行くんですが、基本的にはそういうことにはなんないので、ここでも下の層っていうのはやっぱ分かれてますよね。上と下でここはすごいクリアに見えると思います。ここは、水の動きは多少なりあるけどそんなに動いてないから泡も立たないし、ここで分割されてるような感じです。でなおかつこのミットも綺麗になるし、落ちてった汚れが再付着することはないといった感じですね。例えばこう汚れてるやつ、汚れね、もうこうゴシゴシ斜めになってることでゴシゴシしやすいです。してあげて、そうするとこの汚れが取れるんですよ。で汚れだけ沈殿していく。で汚い層は触れることなくまた洗っていけるといった感じですね。でちなみにこの一回り小さいバケツ、こちらでも使用することができます。こんな感じでぴったりサイズとなっております。でデメリットで言ったらバケツをやっぱ選ぶっていうところですね。そのサイズまでだったらバケツ入るんですが、例えば、家庭用のバケツ、よくあるこういったバケツになるともう入りません。バケツ選ぶっていうのが、唯一デメリットかな。でこの横にソリッドこれ3本入ってると思うんですが、これは本当浮いてこないようにだったり、スポンジとかをこうゴシゴシこう洗った時にこれがこうパカパカこうならないように結構しっかりめにこうソリッドを入れました。なのでちょっとものによってはたわむ感じがありますね、このバケツが。だけどもう正直わかんないレベルです。でこのサイズになると下のこのグリッドガード、これを入れちゃうとちょっと大きすぎるので、下のグリッドガードなしがいいかな。大きい方だとグリッドガードを1枚挟むとより安定しますね。これなしでもね使えるっちゃ使えるんですよ。全然使えます。これねバケツもねいろいろね
微妙に大きさがね数ミリ違かったりするので、ここのね調節がほんと難しかった。これがもうパカパカこうなりたくないじゃないですか、いちいち。でこの玉もあるので、こう玉に引っかかった時にこうなりやすかったんですよ、パコって。でこれをもう極力ならないようにギリギリのサイズで作ってあります。今玉のところでゴリゴリやってますが、パカパカなんないです。もちろんね思いっきり指を引っ掛けようと思えばこうなるんだけど、普通に使う分には全然動かないです。こんな感じの商品となっております。あとはこのグリポケももちろん装着可能です。なので洗い終わった後ですね、この洗う時スポンジとかを、どこに置こうかなってなるじゃないですか。だからさっきほどお見せしたみたいに、こういった感じでグリ玉を置いて、一旦スポンジとかを、はけるだったり、こういうブラシ類は一旦バケツに入れちゃって、グリポケ洗う。でこの上でこうスポンジを洗う。これ今見やすいように脚立の上でやってますが、地面でやってもらって構いません。そのためのね足なんですよね。それ以外ね別にこっちに入れてる時はこの足ほんと必要ないです。こんな感じで洗ってって、ここにこう置いとけるっていうのがねいいよね。置き場結構苦しむじゃないですか、やっぱ。洗ってってもいいし、汚れが落ちない場合はこれちょっとこすってあげてもいいです。よいしょ。この玉の部分を使ってね洗ってもいいし、よいしょ。多分中にはね、その地面に置くのも嫌だけど地面に置くしかないから、もう極力綺麗なところを探してこうやって置いてる人もねもしかしたらいるんじゃないんでしょうか。でこれ空になったので次バケツを洗う。でグリ玉も洗う。でそうデメリットとしてはね、ちょっと収納がちょっと困るって感じかな。一応こう入るけど、一応ねお伝えできる部分はお伝えしておきたいとは思うんですが、こうなると、ちょっとギリギリかな。でここにカーシャンプーとか入れていくってなったら、バケツ2個あるとね結構調子いいかも。こっち側にきついか、きついです。はい、これが一番いいのかな。あと僕使ってる方法としては、例えば水をジャブジャブ入れるときね、例えばこれでいきますよ。こう入れますってなった時に、この安定せずにこうなっちゃう時ないですか。これ嫌だから、水溜める時にこのグリ玉をちょっと開いてこう挟んでおく。これで水を溜めるとかもしてます。いろいろ使い方はありますよっていう感じですね。バカ正直に全部お伝えしちゃいましたが、収納の部分なんかもね別に伝えなくてもいい部分なのかもしれないけど、僕的にはやっぱ皆さんが買って収納どうなんだろうとか、ちょっと収納しづらいなってもし思う方もいるかもしれないので、伝えられる部分はちょっと全部伝えておきたいなといった感じですね。ここに引っ掛ければ、内側でも使えるんですよね。これグリポケで、これちょうどギリギリ干渉しないぐらいにはなってますけど、この玉の部分も使うのは大変ですね。上の部分だけにはなるんですが、サイズ的には、しっくりくるぐらいのサイズにはなっております。だいぶねこのスペースが取られちゃうから、外の方が、使いやすいのかなとは思います。グリ玉こんな感じでございます。はい、といった感じで動画の方以上になります。で今回はこちら、車の大自然カカカオリジナル商品グリ玉の特徴だったり、どういう風に使うのか、そこら辺をねちょっと紹介させていただきました。
で動画でも説明した通り、グリッドガードになっております。で単純にグリッドガードとしての使い方もそうだし、あとはそのスポンジも洗えるし、あと終わったら置いて、ここに受け皿として何か使うっていうこともできると。使い方は結構ねいろいろあるんですが、こちらようやくずっと言っててようやく、販売が開始されます。で気になるお値段なんですが3300円となっております。公式オンラインショップが一番安いかな。URL 等は概要欄に記載しておきますので、ぜひ買ってもらいたいなと思っております。で特にね、その洗車屋さん、お客様の車を洗うようなお仕事をしている方にもかなりおすすめできると思うので、そういう業者さんとかもね、ぜひ気になる方いれば購入してみてください。はい、とりあえず今回はこんな感じで動画の方以上になります。この動画が面白いなと思った方はぜひチャンネル登録と高評価お願いします。それではまた来週、買ってね。